東京、八丈島では台風22号が通過し、次第にその被害の全貌が明らかになってきている。現在、島では風がなお強く吹き荒れ、住民たちは不安と混乱の中で復旧作業に追われている。9日未明から昼前にかけて激しい雨が降り続いたが、午後に入って雨は止んだ。しかし、強風は未だに続き、突風が吹くたびに体が押されるほどの勢いだ。島の各地で倒木や停電、家屋の損壊が相次ぎ、日常生活が大きく乱されている。倒木が主要道路を封鎖、交通網に混乱。八丈島の主要道路の一部では、強風で倒れた木が道路を完全に塞ぎ、警察が規制線を張って立ち入りを制限している。通行止めのため、9日は多くの車が途中で引き返す姿が見られた。木々が電線に絡まり、垂れ下がっている箇所もあり、通行には依然として危険が伴う。また、風により街路樹や看板が倒れ、信号機が作動しなくなった交差点もある。警察や消防が交通整理に当たっているが、島民の移動は大きく制限されている状況だ。高電圧停電が断続的に発生、生活に深刻な影響。島内では、台風の影響で断続的な停電が続いており、復旧の見通しは立っていない。八丈町役場によると、最大で島の約7割の世帯が停電した時間帯もあったという。冷蔵庫や給湯器が使えず、夜間は真っ暗な中で過ごす家庭も多い。ある住民は、夜は風の音と窓の揺れで眠れなかった。電気が戻らないと不安で仕方ないと語った。高齢者世帯では冷暖房が使えず、健康被害を懸念する声も上がっている。老舗ラーメン店の屋根が吹き飛ぶ悲劇。八丈島の中心部では、強風により飲食店の屋根やドアが吹き飛ばされる被害も確認された。中でも地元で20年以上愛されてきた老舗ラーメン店は、店内が散乱し、営業再開のめどが立っていない。店長は、母の代から守ってきた店がこんな姿になるなんて。覚悟はしていたが、現実を目にすると胸が締め付けられると声を震わせた。厨房の機材や食材も壊滅的な状態で、修復には長い時間と費用がかかる見通しだ。住宅被害も多数。屋根が剥がれ雨が吹き込む。住宅地では屋根が剥がれたり窓ガラスが割れたりする被害が相次いでいる。暴風によってトタン屋根が近隣住宅に飛ばされるなど、二次被害の危険も指摘されている。被害を受けた住民の一人は、これまで何度も台風を経験してきたが、今回ほどの風は初めて。家の壁が揺れて、いつ倒れるかと思ったと振り返った。現在、島内では住民たちが自発的に片付けや修理を進めているが、材料不足や交通の途絶により思うように進んでいない。ヘリコプター行政、自衛隊も復旧支援へ。八丈町は緊急対策本部を設置し、被害状況の確認と復旧支援を進めている。特に停電や通信障害の長期化が懸念されており、東京電力や通信各社が復旧作業を急いでいる。自衛隊の派遣も検討されており、島外からの物資輸送も調整中だ。町の担当者は、道路が寸断されている地域も多く、復旧には時間がかかる。住民の安全確保を最優先に進めていくとコメントしている。荷物物流ストップ、食料、燃料不足も懸念。フェリーや航空便が欠航しており、食料や燃料などの物資供給にも影響が出ている。スーパーではパンや水などが品薄になり、ガソリンスタンドでも給油制限を行う店舗が出ている。観光客の一部は空港や港で足止めされ、宿泊先の確保に苦労している状況だ。八丈島空港では、再開のめどが立たないとの発表があり少なくとも数日間は欠航が続く見込み。虹島の力で立ち直る復興への決意。厳しい状況の中でも、住民たちは互いに助け合いながら復興への一歩を踏み出している。ある住民グループは SNS で島の力で立ち直ろうと呼びかけ、ボランティア活動を開始。倒木の撤去や高齢者宅の片付けなどを行っている。一方で、専門家は台風の勢力が近年ますます強まっている。
島のインフラ強化と避難体制の見直しが急務、と警鐘を鳴らしている。渦巻きまとめ、台風22号は八丈島に多大な被害をもたらし、自然の脅威を改めて見せつけた。屋根が飛び、電気が止まり、島全体が混乱に包まれている中でも、住民たちはたくましく立ち上がろうとしている。